悲しくないけど泣いてます。なんだか退屈なので泣いてます。宇宙が溺れる涙を流し、皆さん逃げる場所もありません。ごめんなさい、ごめんなさい、全人類。私のせいで、私のせいでごめんなさい。誠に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 申し訳ございません。次の生態系で会いましょう。エンドジ